ビールもあるよ。うん。あっちの銀のバッグに保冷バッグ。これできたよ。よいしょ、ここに置いてもらおうか。はい、スペアリブができました。めっちゃ燃えてんな。軽井沢高原ビールいただきます。春限定。やっぱ焚き火あったけ。やばい、風が変わった。いただきます。ちょっと火の調節をします。あったかいよ。あったかいよね。全然違うわ、やっぱり。あるとないとじゃ全然違う。今日湖行って釣りしてきたんですけど、坊主でした。で、唯一フライやってる人で10メートル以上飛ばせる人が流れ込みのところにあるポイントのところに一点に投げ込んで、そこで釣ってた感じ。それだけでしたね。焼けてる。美味しい。
いよちょっと。うん。ちょっと出し気味でポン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 ってやってればつくよ。ビールある飲んだ。これもよいしょ。次ワインロゼ。いや最高だね。
クルス、嬬恋で買ったピクルスを食べます。大根です。白いきますね。硬。
星って取れんのかな。取れないよな、星って。今日は晴れで星空がすごいんだけども、 GoPro じゃ星は取れないかな。難しいね。のんびりしてます。キャンプ2日目。焚き火癒されるな。もうそろそろ9時半になります。燃え尽きたらね、もう体も温まってきたんで眠りたいと思います。今までのキャンプは1日しか来てなかったんだけども、やっぱ2日来てると2日目ゆっくりできてすごく良かったです。ゆっくりご飯作ってコーヒーゆっくり入れてゆっくり飲んで食べてのんびり過ごすことができました。明日の方からそれではそろそろ寝ます。こんな感じ。それではおやすみなさい。